イリュージョンマジックはパフォーミングアートであり、うまくいけば私たちの息を飲ませ、それが単なるトリックであることを忘れさせるものだ。結局のところ、たとえそれが単なる演技であっても、マジックがある世界を楽しむことはいいことだと言えるだろう。手品は古くから行われており、最初のイリュージョンは古代エジプト、ローマ、ギリシャで行われたと言われる。そこで最も有名な手品はコップやボールを使ったもので、消えたり現れたり色が変わったりする。しかし古代のマジシャンができることはそれだけではなかった。全てが衝撃的だったため、人々はコップやボールの手品をしているマジシャンには超自然的な力があると信じていた。古代ギリシャ人は特に手品を称賛し、有名なマジシャンを称える像まで作っていた。それでも4世紀頃になると人々の態度は変わり始めた。人々は手品を危険な魔術とみなすようになり、初期のイリュージョニストは罰せられるようになった。マジシャンであることはもはや安全ではなく、マジックは1000年以上にわたって姿を消した。手品は何世紀にもわたって停滞したのだ。16世紀頃、マジックは復活し、人々はカードトリックや物を消すといった最初の簡単な演技を始めた。これが第二の始まりである。今日知られている手品に関する最古の本、魔術の発見は1584年に出版された。この本はイリュージョンマジックが邪悪で超自然的なものであるという神話を否定するステップの一つであり、よく知られたマジックを論理的に説明している。時が経つにつれ、人々はマジックに騙されなくなり、マジックは再び注目を集めるようになった。マジシャンを思い浮かべてくださいと言ったら、あなたは何を想像するだろうか。大抵の場合、マントを羽織り、背の高い帽子をかぶって、その帽子からウサギを取り出す人だろう。さて、このマントと背の高い帽子というマジシャンの姿は、19世紀にフランスのマジシャン、ヘルマン大帝によって広められた。しかし、伝統的な形のウサギのトリックは、少し後にスコットランドのマジシャン、ジョン・ヘンリー・アンダーソンによって初めて演じられた。オーストラリアのクイーンズランド州では、ウサギをペットとして飼うことが許されていないことをご存知だろうか。そう、合法的にウサギを飼うことができるのはマジシャンだけで、彼らは自分の職業を証明するため、そして公衆に見せるためにウサギを飼っていると証明するために、長い手続きと多くの書類を経なければならないのだ。そしてライセンスを与えられ、正式に動物を飼うことができる。ウサギにとったら迷惑な話だが、海外では害獣とされている場所もあるので、お合子だろうか。長い間マジックは大道芸だったが、この男ジャン・ウジェーヌ・ロベール・ウーダンがそれを永遠に変えた。彼はモダンスタイルのイリュージョンの父であり、この芸術を劇場の大舞台に持ち込み、大観衆の前で演じることに成功した。彼自身も偉大なイリュージョニストであり、実際史上最も有名なマジシャンであるハリー・フーディーニはこの人物に魅了され、ジャン・ウジェーヌ・フーダンに敬意を表して、最後に愛をつけただけの芸名を選んだ。ハリー・フーディーニはカードパフォーマーとしてスタートしたが、すぐに自分に向いていないと気づいた。多くのプロがそうであるように、マジシャンもまた自分の得意な分野、つまり自分が楽しめる分野、自分が最高であると同時に人々を興奮させる新しい分野を見つける必要がある。フーディーニはそれを見つけた。彼はロープや鎖で自分を縛り、水に浸し、地面に埋め、そしてどうにかして魔法のように脱出した。海岸に打ち上げられた海の怪物の腹の中からも脱出した。歴史家たちは未だにその怪物が何だったのかよく分かっていない。誰かが亀的な何かと表現していたので、それ以上の詳しいことは分からない。とにかくその怪物は岸に打ち上げられ、その死骸がトリックに使われた。フーディーニは手錠をかけられ、生き物の中に入った。その生き物は紐でつながれ、鎖でつながれていた。わずか15分後、フーディーニは再び舞台に現れたが、海の怪物は鎖につながれたままだった。フーディーニは中のガスで窒息しそうになったと言い、外の空気を吸わせてくれと頼んだ。イリュージョンマジックは超自然的な力とは何の関係もない。最も魅力的なトリックでさえも単なるトリックであり、論理的な説明があることをよく知っているイリュージョニストは、誰かが超能力を持っていると主張すると聞くと、一般的に非常に懐疑的である。ハリー・フーディーニはプロの懐疑論者で、霊能力者を論破した。彼は超自然的な能力を証明でき、論理的な説明がつかない人には報酬を出すとまで言った。誰もその報酬を得ることはできなかった。今日この挑戦はまだ開かれており、賞金は100万ドルに上がった。
ご存じない方も多いかもしれないが、マジシャンは映画産業の誕生に非常に積極的に関わっていた。その証拠としてハリー・フーディーニはサイレント映画に何度か出演したことがある。ハーマン・ザ・グレイトというマントと長い帽子の男をご存知だろうか。彼はアシスタントであり妻でもあったアデレード・ハーマンと共にいくつかの芸を披露していた。彼が亡くなった後、アデレードはソロで演技を続け、19世紀末に最も輝いたスターの一人で、マジックの女王の称号を持っていた。彼女は今日に至るまで最も難しいトリックとされる弾丸キャッチを演じた数少ないマジシャンの一人である。彼女のお気に入りのトリックは幻の花嫁だった。イリュージョニストは白装束の花嫁の体を明るく照らされた舞台の上に浮かび上がらせ、体にフープを通し、体を浮遊させるワイヤーがないことを示す。そしてイリュージョニストが白いシルクを引き剥がすと花嫁は消えてしまう。どうやっているのだろう。それはイリュージョニストだけが知っている。マジシャンはその秘密をマジシャンでない人たちには決して明かさないため、私たちに残されたのはただ驚かされることだけである。もう一つの有名な手品は、人を真っ二つにして元に戻すというものだ。このトリックは1921年にイギリスのマジシャン P.T. セルビットによって初めて演じられ、見る者全てに衝撃を与え大成功を収めた。その後多くのイリュージョニストがこのトリックを繰り返し改良していったが、私がここでお伝えしたいのは一つの物語である。1956年、ある男がテレビの生放送でそれを演じていた。彼が妻を真っ二つにした途端、放送が止まった。テレビの視聴者は何か問題が起きて司会者が番組を打ち切ったのだと思い愕然とした。時間切れで、しかもタイミングが完璧でなかったために中断されたのだ。この100年でイリュージョンはエスカレートした。今日プロのイリュージョニストは自動車を浮かせたり飛行機を消滅させたりして、さらに壮大なショーを行っている。最も有名な現代マジシャンの一人がデビッド・カッパーフィールドだ。そう、彼の芸名はチャールズ・ディケンズの小説にインスパイアされたものだ。チャールズ・ディケンズはその昔、実はイリュージョニストだったのだ。デビッド・カッパーフィールドはカードトリックも始めたが、彼のプロフェッショナルな専門は大掛かりなイリュージョンである。彼の最も有名なパフォーマンスの一つはアルカトラズ島からの脱出である。カッパーフィールドは同じことをやってのけたが、他のイリュージョニストはまだこの成功を繰り返していない。その後、彼は飛行機を丸ごと消滅させ、ライブの観客を相手にそれを何度も繰り返した。1980年代にはリバティ島で観客の前で自由の女神を消失させた。彼は自由の女神像の前にスクリーンを掲げ、それを落とすと自由の女神像は消えてしまった。スポットライトが通り抜け、鏡がないこと、像が本当に消えていることを示した。そしてまたシートを上げ、それを落とすと像が戻ってきた。どうやったか知りたいあなた、よし、これは例外として明かそう。イリュージョンマジックの全てがそうであるように、本当に消えたわけではない。実は像はスクリーンを支えている塔の後ろに見え隠れしていたのだ。観客の目をくらまし、塔の後ろに隠された像に誰も気がつかないのだ。しかし彼はどうやって像を動かしたのだろうか。実は観客を動かしたのだ。人々は回転するステージの上に立っていた。照明と大音量の音楽のせいで、人々は自分が動かされ、そしてまた動かされたことに気づかなかった。マジックを台無しにしてしまっただろうか。申し訳ない。でもこれでトリックの公開は見ない方がいいということが分かっただろう。もちろんマジシャンになりたいなら話は別だが、マジシャンは他のマジシャンにマジックを教わる前にマジシャンの誓いを立てている。またマジックのトリックは知的財産法の対象外であることが判明した。もしマジシャンがオリジナルのトリックを思いついたとしても、別のマジシャンに盗まれても何の影響もない。だから次のフーディーニやデビッド・カッパーフィールドになりたい人は気をつけて。